本日はゲストをお招きしています。はい、中国の雲南大学というところで副教授、日本語で言うと准教授を務めている島袋隼人です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ツイッターでも有名人でいらっしゃいますがあれですね、そもそもきっかけも、はい、ツイッターでなんか中国で活動している人がいるぞっていうことで、僕も知って、なんかリップを送ったらぜひっていうことで、今たまたま帰国していらっしゃるということで、はい、撮影に来ていただいたという形ですね。はい、皆さん見てる方わかると思うんですけど、普段とちょっと印象が違うと思うんですけど、今日はですね、レオさんのお宅から配信ということで、はい、そういうことです。猫ちゃんがたくさんいる、お家でですね、配信しております。途中でちょっと横切ることがあるかもしれないですけど、後ろにもなんかいるし。じゃあまず、研究についてお伺いしたいんですけど、普段どういった、分野というかで研究されているのか、まず教えていただけますか。はい、ですね、私の専門は天文学でして、はい、天文学の中でも特に宇宙論と呼ばれる分野を研究してます。はい、で宇宙論と聞くとですね、どういう学問なのかちょっとイメージがつかないかと思うんですけど、我々ですね、宇宙というものを想像した時に、大体なんか星や銀河といったような天体をですね、想像すると思うんです。はい、なんですが、実はですね、星や銀河などの天体は宇宙という入れ物の中にですね、入っているというふうに考えることもできるわけです。はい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 。ということで、その入れ物としての宇宙の構造であったりとか、この宇宙自身がどのようにして進化してきたのか、そういうことをですね、主に研究しております。ああ、なるほど。じゃあ星とか銀河とかそういうものに限らず、もっとそのでかい全体、宇宙全体みたいなのを考えていくっていう。そうですね。はい、宇宙全体を考えてます。ちなみに、天文学の中の宇宙論って話でしたけど、天文学他の分野でいうとどういうのがあるんですか。それこそもう天文学というのはスケールが多岐にわたっておりまして、一番身近なところだと地球から始まって、地球の次に大きなスケールとしては太陽系というのがあって、太陽というのはですね、宇宙にたくさん存在する星の中の一つなわけなので、太陽や、太陽ではないような星、いわゆる恒星と呼ばれるものですね。そういったもの、さらに恒星というのはですね、銀河を形作っておりますので、大きなスケールとしては銀河、さらに銀河っていうのがですね、集まってくると銀河団というものがあるわけなんですけど、銀河団などやりまして、なのでこの宇宙っていうのはいろいろな階層構造を持っているので、それぞれに応じて天文学っていうのは研究の対象があるという感じです。なるほどなるほど。でその中でも言ったら一番でかいものを対象にしているっていう感じですか。はい、そうですね、一番大きな宇宙というそのものについて研究しているという感じです。なるほど。なんとなくじゃあ宇宙っていうとなんか広がっているとかそういう話みたいなのはよく聞きますけど、そういうことについてやってるっていう感じですか。そういうものはですね、もはやその教科書で習うようなレベルの話でして、研究対象としては、もちろんいろんな重力の法則であったりとか、宇宙の膨張の法則とか考えたりすることはできるんですけど、宇宙が膨張しているという話はもはや教科書レベルになっておりますので、これはですね、どちらかっていうと大学院生の時にみんな最初に学ぶ内容となってます。はいはいはい。そうですね。そういう意味では僕も学生レベルの知識しか実は宇宙に関してないので、僕専門全然もっとちっちゃい世界なので、なんかそういう意味では本当に最先端で、まさに例えばじゃあ島袋さんがやられているようなことっていうのはどんなことなんでしょうか。はい、ですね、今宇宙が膨張しているっていう話をしたんですけど、これってそもそも出発点どこかっていうと、アインシュタインの一般相対性理論なんですよ。はい、一般相対性理論の中で、アインシュタイン方程式というものがありまして、この方程式がですね、宇宙が膨張するという解ソリューションをですね、示したわけです。でも、本当に宇宙って膨張してるんかいなと、アインシュタイン自身も懐疑的でした。そうですね。なんか宇宙定数とかつけて、はい、そうですそうです。動かない方にかけてたというか、推進してたっていうことですよね。はい。そこでエドウィン・ハッブルっていう人が出てきまして、彼はですね、銀河を観測したんですよ。そうするとその銀河がどんどん遠ざかっていってる。しかも遠ざかっていくスピードが遠くの銀河ほど速いという、いわゆるハッブルの法則っていうものを見つけたわけですね。現在ではハッブル・ルメートルの法則って言われてるんですけど、この法則は宇宙が膨張しているということを観測的に示したわけです。これによって我々観測的に宇宙が膨張しているということが分かったわけなんですけど、そうするとまた次の疑問が出てくるわけですね。宇宙が膨張しているということは過去よりも現在よりも未来の宇宙の方がどんどん大きくなっていっているということです。
ということは時間を遡っていくと過去の宇宙に行くと宇宙はどんどんちっちゃかったというふうに考えることができますよね。であるところまで行くとこのどんどん過去に遡っていくと宇宙が高温で高密度だったという状況が出てくるんです。なるほど。それを我々はビッグバンって言うんですね。ビッグバンって、多くの人が聞いたことある単語だと思うんですけど、ビッグバンって何かっていうと実は宇宙の始まりで、宇宙がとってもちっちゃかった。でそのちっちゃい宇宙の中で高温で高密度だったというのがビッグバンなんですね。なるほど。でこのビッグバンというのが宇宙の始まりにあったと考えられているわけなんですけど、このビッグバンから現在の宇宙に至るまでに約138億年の時間が流れてるわけです。なんですが、我々現在夜空を見上げると星や銀河がたくさん存在してるんですけど、さすがにビッグバンちょっとビッグバンの後ぐらいに星や銀河があったのかって考えると、そんな感じはしないですよね。そうですね。高温高密度って言ったらなんか全部ドロドロになってそうな感じです。そうなんです。でその後なのでしばらくは宇宙にですね星や銀河が存在しなかった時代、いわゆる宇宙暗黒時代、英語で言うとダークエイジって言うんですけど、というのがあったわけです。星や銀河がなくて真っ暗な宇宙だったんですね。なんですが、相対性理論的な考え方によると、その真っ暗な宇宙でもですね重力的な効果によってガスが集まってきて、宇宙最初の星や銀河というのが作られるわけです。でこの宇宙最初の星や銀河が作られた後、宇宙にどういうような影響を及ぼすのか、ということをですね主に研究しているという感じです。なるほど。宇宙の歴史みたいなのを対象にしてるっていうイメージで合ってますかね。そうですね、この宇宙138億年の歴史の中で、その宇宙が真っ暗だった時代や星や銀河ができてその後の時代などを主に研究しているという感じです。なるほどなるほど。これちょっと話それちゃうかもしれないんですけど、僕が例えば小学校とか中学校ぐらいの時は宇宙の歴史137億年って言ってたと思うんですけど、なんかそれ138億年になったじゃないですか。それ割と最近だと思うんですけど、その辺のなんか差って何でたんですかね。いや宇宙が1億歳年取ったんですかね。という冗談をさておき、宇宙の年齢をどうやって決めてるのかっていうと、そのビッグバンの頃の名残である、宇宙背景放射と呼ばれるものの観測によって、調べてるわけですね。でこの宇宙の背景放射 CMB と呼ばれるものなんですけど、この観測がですねW マップという衛星であったりとか、プランクといった衛星などによって観測してるわけなんですけど、これはよりですね観測の精度が上がって宇宙論的なパラメータをより精密に決定することができると、それに応じてですね宇宙の年齢っていうのはその宇宙論モデルによって決まっているので、パラメータが決まってでモデルによって宇宙の年齢が分かるので、そのパラメータがより正確に求まることができたことによって宇宙の年齢が1億歳ずれたっていう感じですね。それはパラメータっていうのはハッブルパラメータみたいな、いろいろあるんですけど、ハッブルパラメータもその中の一つですし、あるいはその宇宙の中にどういう物質がどれくらいの量存在してるんですかっていうパラメータいろいろあるんですけど、こういうのひっくるめて宇宙論パラメータと言います。なるほど。じゃあそっか、元素の配分比みたいなのも調べてっていうことになるんですかね。元素の配分というかその宇宙に暗黒物質であったりとか、普通のバリオン物質であったりとか、あるいはその暗黒エネルギーダークエネルギーがどれだけ存在しているのかなどですね。なるほど。今ちょっとダークエネルギーとか暗黒物質みたいなの出てきましたけど、それって今もう完全に前提になってるんですか？そうですね。暗黒物質、暗黒エネルギー、これらを仮定することによって、いろいろな宇宙論的な天文学的な観測がうまくいくっていうふうにされてるんですけど、ただですね、例えばダークエネルギー、暗黒エネルギーっていうのは、どういう観測結果を説明したいかっていうと、宇宙が膨張している。で、その中でもとりわけ加速膨張しているっていうのが観測的に分かってるんですね。つまり宇宙の膨張の速度がどんどん速くなっていってるわけなんですけど、これを説明するために暗黒エネルギー、ダークエネルギーっていうのが必要なわけなんですけど、一方でですねこれはダークエネルギーとか暗黒エネルギーっていうのを仮定しないで、そもそも宇宙の膨張を司っている重力理論を修正することによって説明できるのではないか、そういった立場の人もいるので、暗黒エネルギーなしで重力理論を修正して宇宙の加速膨張を説明しようという試みなどもあります。なんか僕も最近そのプレスリリースとかのレベルですけど、物質の分布にただムラがあるだけで暗黒物質なくてもある程度
説明できるよみたいなことを言ってる論文があるみたいなのはちょっと見たことがあって、なるほど。だからそういう立場の人もいるっていうことですね。そうですね。暗黒エネルギーなんていらない、重力理論を修正するっていう立場もあれば、中にはですね、暗黒物質もいらないという人とかもいるんですけど、個人的には暗黒物質はあるだろうみたいな風には思ってますね。なるほど。それはやっぱあった方が自然に説明がいろいろつく。そうですね。もろもろの観測は暗黒物質があった方が説明できますし、そもそもその宇宙の構造形成、宇宙がどのように進化してきたのかっていうのも、暗黒物質がある方が割と自然かなというふうには個人的に思ってます。なるほどなるほど。暗黒物質っていうのは、基本的に今我々の例えば目に映らないとか、要は、電気的な相互作用しないとかってことですよね。でそれ以外にも原子核的な相互作用はするんでしたっけ？基本的にはもう重力だけでその相互作用するというふうに考えられてるんですけど、ただですね、私の研究ともちょっと関係してくるんですけど、最近暗黒物質が電磁気的な相互作用をすると考えた方が説明しやすいというような現象も見つかっておりまして、なのでそこはですね、結構今ちょっと物議を醸していて、議論されてるところなんですけど、ただ基本的には暗黒物質っていうのは電磁相互作用、電磁気的な相互作用はせずに重力のみで相互作用するという感じです。それにもちょっと電磁気的な相互作用をする話っていうのはちょっと気になるんですけど、要は目に見えるとかカメラに映る可能性あるってことですか？目に見えるカメラに映る、というかそうですね、なかなかそれは面白いとこなんですけど、例えば暗黒物質と普通の物質同士が何らかのその相互作用、電磁気的な相互作用をするというような話ですね。なので、もしかしたらそのカメラとかにも映るかもしれないんですけど、そこまでちょっと考えたことがなかったです。なるほど。不思議だな。相互作用が弱いとかそういう話になるんですかね。なんか暗黒であるっていう。暗黒物質の中で、もちろんその電磁気的な相互作用をしないものが主な暗黒物質の対象だと思うんですけど、もし仮にその電磁気的相互作用をする暗黒物質があったとして、それはじゃあなぜ暗黒なんですかっていうのがそうですね。だから、本当に暗黒なのかっていうところになるんですけど、電荷を帯びた、ミリチャージドダークマターって言うんですけど、そういう暗黒物質のモデルも提案されてるという感じですね。だからやっぱりその電荷がすごく小さいっていうことなんですね。そうですね。めちゃくちゃ電荷はちっちゃいという感じですけど。なるほど。じゃあ E よりも小さい電荷があるかもしれないっていう。そこはちょっと分かんないですけど、本当に微量の電気を帯びてるという感じです。なるほど。へえ、面白いですね。で、今ちょっとその下村さんの研究に関わるかもしれないっていう話だったんですけど、具体的にはどういったことを研究されてるんですか？私はですね、特にその先ほど説明したような宇宙暗黒時代から宇宙に最初の星ができたような時代を研究してるわけなんですけど、この時代をですね、どうやって観測するのかっていう話なんですね。例えば宇宙暗黒時代、星や銀河が存在してないわけですから、じゃあ何の光を見るんですか、何の電磁波を見るんですかってなりますよね。確かに。なんですが、宇宙にあくまで星や銀河が存在していないだけであって、水素ガスっていうのは存在しているんですよ。ビッグバンの時に水素やヘリウムが作られているので、宇宙はですね、初期のセットアップとして、水素やヘリウムっていうのは存在している。もうその時点で核融合みたいなのはちょっと起こっていただろう。核融合ではなくて、中性水素が存在しているという時の話ですね。なので、じゃあその星や銀河が存在してなくても、その中性水素から出る何らかの電磁波を見れば宇宙暗黒時代とか調べることができるんじゃないかってなるわけです。そこで注目されているのが中性水素から出てくる21センチ線と呼ばれる電波です。これは波長がですね21センチを持ってるので、なので21センチ線と呼ばれてるんですけど、非常に簡単な名前なんですけど、視聴者の方で物理学をやってる人いるので、もう少し詳しく説明すると、水素のですね超微細構造と呼ばれる構造によって出てくるような信号です。とにかくですね、中性水素から出てくる21センチ線と呼ばれる電波をですね使うと、宇宙暗黒時代や宇宙最初の星や銀河ができた時代を、効率的に観測できるだろうと考えられているわけですね。で、この21センチ線っていう信号、実はまだ検出されてないんですよ。そうなんですか。厳密に言うと、我々の銀河系であったりとか、ちょっと遠い宇宙とかなら、21センチ線観測されてるんですけど、宇宙暗黒時代であったりとか、その宇宙の最初の星や銀河ができた時代の21センチ線はまだ観測されてないんですね。なるほど。なんですが、2018年に、エッジスっていうグループが、この宇宙暗黒時代、あるいはその宇宙最初の星の時代の21センチ線を観測したかもしれない
っていう論文を2018年にレポートしてきたんですね。で、そこまでだったらもうハッピーな話ですよ。ついに21センチ線検出できたと。それはやっぱりやろうとしてる人が一定数いて、それに向けて頑張ってやってたってことですね。そうですね。私自身その頃フランスのパリの天文台にいたんですけど、その論文がちょうど夜ぐらいにですね出てきて、すごい興奮しながら読んだんですね。なんですが、その論文をよくよく読んでみると、おやっと思ったんです。というのも、このエッジスというグループが捉えた21センチ線の信号がどうも普通の宇宙論あるいは普通の天体物理学で説明できない信号だったんですね。それどういう感じで説明できないっていうことなんですか？はい、普通の宇宙論や普通の天体物理学で予言される信号よりも、ちょっとより小さかった、より値が小さかったんですね。マイナスの方向に近かったんですね。で、これは標準宇宙論や標準の天体物理学で説明できない。じゃあどうするかってなった時に、理論屋さんっていうのはですね、なんか変なことが起きるとみんなもう喜んで理論モデルをどんどん提唱していくわけですね。その中で提唱されたのがさっき言った電磁気的な相互作用をする暗黒物質。なるほど。そういうことか。なんか僕はどちらかというと実験屋なので、なんか値が小さかったと言われると、それはなんか測定の、検出精度の問題なんじゃないかとかまず気になっちゃいますけど、おっしゃる通り。もちろんでもそういうことはやっぱり検証されているっていう感じですか？いや、もうそれはまさにその通りで、理論家はですね、なんか面白い話した方が楽しいので、そういうモデルを提唱したりするんですけど、一方でですね、いやいやこれはなんか観測の解析とかに問題あったんじゃないですかと、なのでもっと検証しましょうよ、みたいな立場の人も結構多くいて、で面白いことにですね、他の観測も一応あるんですけど、その他の観測ではこの21センチ線の信号が検出できなかったんですよ。ということで現状ですね、今この2025年現在ですね、このエッジスが捉えた21センチ線の信号、本当に我々は信号を捉えたのか、それともこれはただの解析ミスなのかっていうのは未だに議論が続いているという感じです。なるほど。もうじゃあ2018年以来他の例がまだ出てない。そうですね。検出できなかったっていう例は出たんですけど。それはなかなか難しいですね。確かに。もう実験やってる身としてはそういうやっぱミスみたいなのがすごい怖いので、実際あるので、しょうもないことでなんかね、値出たけど、いやこれ何測ってるか分かんないねみたいな、これただノイズ測ってるだけだよねみたいなことはすごいあることなので、ちょっとなかなかそれはね言い切るのは難しいですよね。そうですね。21センチ線って、電磁波でいうと波長長い方ですね、かなり。波長長い方で、電波ですね。天文学においては、いろんな波長を使って宇宙を観測するということをやってまして、それこそ波長の短いところだと、ガンマ線とか X 線とか。で、我々が普段日常的に物を見るときに使っているのが可視光とか、赤外線とか。そうですね。それがだから大体400から800ナノメートルとかですもんね。それに比べたらさらに波長が長い電波っていうのがあるので、そういう21センチ線も電波。なるほど。21センチ線、地球で観測しにくいのはやっぱりなんか大気とかに邪魔されちゃうからっていう感じですか？そうですね。地球上で観測しづらいのは、まずはその地球の電離層であったりとかがありますし、そもそもこの21センチ線、宇宙の暗黒時代とか、いわゆる過去の宇宙の21センチ線って、宇宙の膨張によって波長が伸びるんですよ。これ赤方変異って言うんですけど、なので波長が21センチというわけではなくて、宇宙の膨張によって赤方変異して、波長が数メートルとかなったりするわけですね。そんなに伸びてるんですか？要はあれですよね、ドップラー効果みたいなことで、遠ざかっていく救急車の音が低くなるような感じで、遠ざかっていく水素が出してる光っていうのが波長が伸びていく。それがメートル単位までいっちゃう。メートルまでいっちゃうんで。なるほど。で、このメートルまで行ってしまった21センチ線というのがなかなか厄介で、さっき言ったようにその地球の電離層で反射とかしたりしますし、あるいはですね、人工電波、我々が普段使っているような電波、これもですね、大体その辺の波長周波数なので、そうかギガヘルツぐらいになっちゃうんですかね。ギガヘルツ、いやメガヘルツです。メガヘルツ、もうじゃあ全然もうそうですね、我々普段使ってるものに全然覆われちゃいますね。なので、しかもですね、それだけじゃなくて、これ地球規模の話なんですけど、宇宙規模の話をすると、我々の太陽系地球っていうのは天の川銀河の中にあるわけなんですけど、この天の川銀河自体がですね、バッキバキにシンクロトロン放射で輝いてるんですよ。なるほど。このバッキバキに輝いてるシンクロトロン放射の中にこの21センチ線っていうのは埋もれてしまう。
ということで、もうこれは地球にいようがどこにいようが我々が天の川銀河にいる以上は避けられないものなんですけど、なのでこの21センチ線の観測しようと思うと、まず地球上の電離層、人工電波、さらに天の川銀河のシンクロトロン放射などなど、結構観測を厄介にするようなやつがたくさんいて、なので一番いいのはですね、地球から人々がいなくなってもう天の川銀河が消滅するとそうすると我々は21センチ線を観測を邪魔するものがいない回帰しそうですね観測する人もいなくなりそうですけどなるほど。でもそれぐらいやっぱこう埋もれやすい波長っていうことなんですね。めちゃくちゃ信号自体も弱いので、要はだからあれですよね、そのめちゃめちゃ逆光の中で空を見てるみたいなその通りです、その通り状態ですよね。逆光のその先にあるわずかな信号を見ようとしてる感じです。それ難しい。逆にでもそのエッジスはどうやってそういうのを見ようとしたっていうものなんですか？これはですね、後ほど多分参考文献でこの辺とかに出ると思うんですけど、ものすごくなんか簡単なその机みたいな、装置でして、すごい見た感じはシンプルな望遠鏡なんですけど、本当にそんな簡単な望遠鏡で21センチ線の信号をやってこいと捉えたっていう感じです。そんなちっちゃくていいんですか？本当になんかしょぼいって言ったら怒られそうなんですけどなんか机みたいな感じの望遠鏡ですね。不思議ですね。それはじゃあなんかそのデータの処理の方で工夫してるっていう感じ？そうですね、データの処理のところですごい頑張ってるという感じです。なるほど。でもそれはなおさらね難しいし分かんないですよね、ちゃんとしたものかどうかって。なるほど。逆にじゃあ宇宙に望遠鏡飛ばして見るみたいなそういうものでもあまり見られないんですかね？いや、これがまさに今考えられてる計画でして、地球上だと地球の電離層であったりとか、人工電波になるので、もう地球上でそういう邪魔なやつがいるんだったら、じゃあそういう邪魔なやつがいない宇宙に行けばいいじゃないと思うわけですね。で、一番その手っ取り早いのが月に行けばいいじゃないと。月の周りに衛星を飛ばすであったりとか、月の表面にですね電波望遠鏡を設置して観測する。アルテミス計画ですよね。とかですね、いわゆるもう月面望遠鏡とかのことがもう今考えられているところで、例えばアメリカであったりとか、中国であったり、あとはインドですね。さらに日本もそういう計画を提案したりしてます。そうなんですね。もう地球でダメなら月で観測すればいいじゃないということで考えられてます。それこそなんか宇宙兄弟とか漫画でもめちゃめちゃテーマになってシャロン望遠鏡。シャロン望遠鏡ですね。あれまさに我々がやりたいことです。そうですよね。あれはシャロン望遠鏡の場合はあれいわゆる電波干渉計と呼ばれるタイプの電波望遠鏡なんですけど、我々望遠鏡って聞くとなんか大きなお皿で光を検出するっていうふうに考えてるんですけど、そうですね。レンズとかですよね。そういうイメージありますね。なんですけど電波望遠鏡っていうのはもう一種類別のパターンがありまして、それが電波干渉計と呼ばれるものなんですね。これ何かっていうと、小型のアンテナをたくさん配置することによって、それらを一つのアンテナとみなすことによって信号を観測するっていうのが電波干渉計という望遠鏡です。じゃあお皿の代わりにこのお皿のいろんなところにこうそれぞれセンサーを置いといて、後でデータとして合体させようみたいな。そうです。アンテナを使って、でこのアンテナが離れてるってことはこのアンテナ A にやってくる信号と、アンテナ B にやってくる信号で微妙にタイムラグ時間差がありますので、この時間差を調べるという研究をするわけです。それすると方向が分かるとか方向とかも分かります。でこういうのが月にどんどん置いていこうっていうのがいわゆる宇宙兄弟のシャロン望遠鏡ですね。そうですね。でもそうしたらでかければでかいほどいいっていうことですもんね。であれは別に月だけじゃなくて地球上でも同じようなことをやろうとしていて、それが SKA と呼ばれる計画なんですけど、これは主にヨーロッパを中心としてですね、推進されている計画なんですけど、めちゃくちゃそのアンテナをたくさん、例えば私の専門としている宇宙暗黒時代とか宇宙の最初の星とか、それを観測するための望遠鏡としてはアンテナを13万個配置してそれで、その信号を検出しようじゃないかという取り組みを、やる予定です。規模がすごいですね。13万、13万です。そしたらもうだってデータも13万個かける時間出るです、ね、おっしゃる通りでまさにその通りでそんな大量の望遠鏡で信号をどんどん検出しようとするわけなので、もうそれこそですね、もうやってくるデータ量が膨大なんですよ。そうするとじゃあその膨大なデータ量をどうやって処理するのかっていうのも一つ考えなければならないことで、それもですねグループのメンバーとかが考えたりしていると思います。そうですね。なんかこの間その学習物理学で聞いた話とかでその AI 使ってやっぱ大量のデータ処理するみたいな、彼はソリューシ
子論の人たちだったんですけど、まあそういう人たちもいる。やっぱそういうところでも、まあもしかしたら AI とかも。いやもちろんもうそれは使われると思います。この電波の信号の解析っていうのはなかなかその難しくて、さっき今のこの電波干渉計と呼ばれる、SK とかの電波干渉計っていうのは、まずその信号がやってくるわけですね。で我々宇宙の写真観測をするっていう話を聞くと、すごい綺麗な星や銀河などが写ってる写真っていうのを想像すると思うんですけど、電波干渉計で撮影されるっていうのはああいう写真じゃないんですよ。すごいなんか奇跡にょにょにょって書かれてるような奇跡、ビジビリティっていうんですけど、そういうのがまずやってくるんですね。それを特殊な数学的な変換、フーリエ変換なんですけど、これをすることによってようやくその画像というのが手に入るわけですね。なるほど。そこもだから計算のコストがかかったりするということでなかなか難しい。そうですね。フーリエ変換も大変ですからね。簡単にやろうと思っても。なるほど。そうかそうか。それでフーリエ変換した後で波長で分けていって21センチ線の部分を見たいっていう感じです。そうですね。まずはその宇宙の時代っていうのは、宇宙の膨張によって21センチ線の波長っていうのは伸びるわけです。これがミソでして、例えば21センチ線が伸びてある波長になりましたと。例えば波長が210センチになりましたと。でこの波長が210センチになった宇宙っていうのは、ある時期に対応してるんですよ。なのでまずはその見たい宇宙の時代を考えますと、そのためには波長をまず固定しましょうと。この波長で見ましょうと。そうすると信号がやってくるわけです。その固定された波長で。その捉えた信号をフーリエ変換とかして解析していこうという感じです。なるほど。そうかそうか。じゃあ一般的には例えば望遠鏡だと遠くを見ると昔を見れるわけですけど、その宇宙の膨張の時とかを見たいっていうなると、その波長を変えると違う時代が見える。おっしゃる通りです。それがこの21センチ線の線の部分ですね。この線と呼ばれるところが非常に重要で、21センチ線っていうのはこの波長21センチだけでぴょこっと出るんですね。波長22センチでは出ない、23センチでは出ない、21センチでぴょこっと出るんですよ。なのでこの21センチ線でぴょこっと出たものが宇宙の膨張によってずれると。そうするとこの波長21センチ線が例えば波長210センチになったら、この波長に伸びた時の宇宙の時代はこれぐらいですよっていうのが分かるということです。なるほど。で逆に言うとでも他の原因のその21センチの波長を持った電波っていうのと、区別するにはその幅みたいなのを見るっていうことです。それもよく質問されることなんですけど、ただこの波長21センチ線ってめちゃくちゃ電波の中でも長いんですよ。なのでそこに入り込んでくる他の波長のものっていうのは今のところないんですね。使われてるものがないので、そこはだから混じったりすることはないんですけど、これがもっと短いところの場合だったら、それはもちろんその別の波長が伸びて入ってきたかもしれないっていうこともあるので、それを分ける方法とかもですね、機械学習を用いてやられたりはされてます。なるほどなるほど。じゃあそういう意味ではもう逆にすでにもう長いからあんまり邪魔なものがいなくて見やすいはずっていうこと。なるほど。じゃあそれは普段の地球の問題とかその人間が出してる電波の問題さえクリアすれば、ある程度これだっていうことは確実に分かる。そうですね。あとはやっぱり一番問題なのはやっぱりその天の川銀河からのシンクロトロン放射であったり、その他のバッキバキに電波で輝いている天体なので。逆にでも月まで行ったとしても、そのシンクロトロン放射は見えちゃうわけです。そうなんですよ。だから月に行こうがそのシンクロトロン放射はあるので、月に行くとあくまでその人工由来のものが結構軽減できる、あるいは地球由来のものは結構軽減できるという意味で、アドバンテージになってるっていうなるほど。それだけでも桁は良くなるみたいな感じなんですかね。桁まで良くなるかはちょっと分かんないですけど数倍ぐらい、解析がですね、ちょっと楽になるかもしれないっていう感じです。なるほどなるほど。じゃあやっぱ本当に根本的に解決しようと思ったら銀河の外に貿易を出さなきゃいけない。そしたら多分今度は別の銀河から電波が邪魔してくると思うんですけど。大変ですね。そうかそうか、難しい。なかなか難しいところです。でもそこはじゃあその解析とかの技術の方でカバーしていってっていうことなんですね。そうですね。島袋さんはその解析自体をしているわけではなくて、それに関わる宇宙の話を研究されているところですか？私の場合はですね、みんなが頑張って21センチ線の信号を検出しましたと、いろいろその人工電波とかいろいろ処理して検出しました、21センチ線の信号。そうすると次はですね、この検出した21センチ線の信号を用いて、どういう宇宙論的な情報、どういう天体物理学的な情報を抜き出すことができますかっていうのが次のステップなんですよね。そこでどういう方法を使ったらいいんじゃないっていうのを研究しているのが私の主な研究テーマとなっています。なるほど。得られたデータを見て、多分これはこういう
現象に関係あるからこういうふうに解析したらいいよっていうことを提案するっていう。そうですね。例えばその21センチ線の信号を受かりました、ここから何か情報を取りたいですと、例えばさっき言ったような暗黒物質、なんかいろんな暗黒物質のモデルがあるんですけど、この暗黒物質の質量がどれぐらいですと、そういうものを知るためにはどういう解析したらいいのかなどをですね、提案しているという感じです。なるほどなるほど。そうかそうか。そしたらじゃあ結構その暗黒物質そのものの候補物質みたいなことについてもいろいろ勉強されて研究されるっていう。そうですね。その暗黒物質、こういう暗黒物質の性質があったら21センチ線の信号はこうなりますよと、逆に言うとこういう21センチ線の信号の特徴があったら暗黒物質の質量とかこんぐらいかもしれませんねなどのようなことをそのやってるっていう感じです。じゃあもうまさにそのダークマターの中身を見ようとしてるっていう感じなんですか？そうですね。まず理想的には暗黒物質ダークマターのその性質を調べることができたらというふうに思ってます。なるほど。面白いめちゃめちゃ熱い話ですね。いや僕もいろいろ僕自身もねやっぱりその本当学部生ぐらいの知識しかないので、そういろいろ面白く聞かせていただきました。はい。はい。まあじゃあ一旦じゃあこれぐらいにしておきましょう。はい。今回ははいはいこんなところでじゃあ以上です。以上です。ありがとうございました。はい。